BL 向上委員会のリスです。今回は30年間鍛え続けてきた BL 妄想を存分に解放していきます。この俳優さんで実写化が見たいという願望をそのまま形にした完全主観の妄想配役会です。賛否どちらも大歓迎なので最後まで楽しんでいただけたら嬉しいです。あなたの理想キャストもぜひコメントで教えてくださいね。そしてこれからの時代、俳優さんのキャリアの一つの選択肢として BL ジャンルがもっと自然に存在する未来を願って言えば叶う、そんな気持ちで語っていきます。では1作品目から、憂鬱な朝全8巻、日高翔子先生の作品で徳間書店より刊行されています。私の中で5本の指に入るほど作風が好きな作家先生です。繊細で美しい絵柄、登場人物の内面描写に深みがあり、静かで情感豊かな物語を描かれるのが特徴かなと思います。憂鬱な朝は明治時代の日本を舞台に10歳で子爵家を継いだ久世昭仁とその教育係であり、華麗の桂木智之が地と家の因習、そして自身の複雑な感情に翻弄されながらも深い絆と愛情を育んでいく物語です。私が妄想した配役は久世昭仁役に水上浩司さん、桂木智之役に高橋文哉さん。キャラクターを紹介すると、久世昭仁は純粋で一途な心を持ちながらも家業を支えるためしたたかさや鋭い判断力を持つ人物で、次第にカリスマ性を持つ敏腕当主へと成長し、桂木の人間的な変化も促すキャラクターなので、10代の設定ではあるんですけど、水上さんは中学生日記っていうドラマで中学生から社会人までをデビュー作にして演じ上げたというキャリアをお持ちっていうところもあって、役への没入感がある役者さんなので、昭仁のキャラクターにマッチすると思いました。対して桂木智之は冷徹な美貌と知性、そして昭仁への深い執着を持つクールでミステリアス、そして一筋縄ではいかない複雑なキャラクター。高橋文哉さんのスタイルとビジュアルが桂木って感じでした。シリアスからコメディまで幅広い演技力がある方なので、桂木の感情を抑えた表情作りなんかも表現されたらたまらないんじゃないかと思います。また水上さんと高橋さんが並ぶと、明治時代のクラシカルな雰囲気も出て、より世界観が高まるのではないかと妄想してます。皆さんは配役のイメージいかがでしたか？よかったらコメントで教えてください。続いての作品は明日はどっちだ？期間12巻。山本小鉄子先生の作品で太陽図書より刊行されています。山本先生の作品もほぼ拝読させてもらっていて、最近はシリアス系も描かれているんですけど、コメディタッチでクスッと笑える作風が大好きです。内容は幼馴染のケンとキララが恋人同士になってから修学旅行や大学進学、そしてケンからキララへのプロポーズへと続く甘くもドタバタな日常と成長を描いた作品です。配役妄想は土佐山田健役に奥良田大賢さん、眉住キララ役に板垣理人さん。土佐山田健は長身のイケメンで女子たちからはかなりモテるが、クールすぎる無口な性格のため友達はほとんどいない。また小学校の頃から喧嘩が強く、あちこちから目をつけられていて敵が多い。隠しているけど出会った時からキララのことが好きで超一途なキャラクターです。奥平さんは方向性役も多く繊細な心理描写がうまく、役に合った存在感を操れる俳優さんなので、ケンのキララのことが好きなのに悟られないように、でもキララの可愛さにかき乱される感情をうまく演じてくれそうなので、ぜひ演じてみてほしいです。眉住キララ、いつも女の子に間違われるほどの超絶美少年。でも性格は男気があってやんちゃ、コミュ力抜群で皆から好かれているが、幼馴染であるケンのことがずっと好き。キララの役は2021年に放送されたドラマカラフラブルの板垣さんを見て、キララを演じてほしい、板垣さん以外はいないと思ってたので、ここで話せてスッキリしてます。板垣さんは感情をはっきりと表現する役が多い印象ですが、やりすぎ感のない感情を露出させる演技からもキララ役にぴったりだと思います。板垣さんのキララはすごく見たいです。山本先生の作品はギャグ性も高いので、演技力が双方にないと残念な実写化になってしまうと思うんですよね。だからこそ絶対的な演技力のあるペアリングが必須条件だと強く思っています。制作会社さん、どうかこの思いが届きますように。
続いて3作品目、裏切り者のラブソング、期間3巻。殿岡モッタス先生の作品でリブレより刊行されています。殿岡先生の作品は今作で知ったんですが、欧米コミックのような絵柄と舞台設定が面白かったです。内容はイタリアンマフィアの次期ボス候補である幼馴染2人。伝統を重んじる純血派の幹部ジーノと新しい時代を求める自由派幹部のダンテ。対立する派閥に属しながらもお互いを求め合う葛藤と激しい抗争の中で深まる愛の物語です。妄想配役はダンテ役に前田ゴードンさん、ジーノ役に岩瀬洋二さん。ダンテは明るく自由奔放でマイペースな性格でありながら、幼馴染のジーノとの関係の中で明るい表の顔と内なる情熱のギャップを見せるキャラクターなので、前田ゴードンさんの目に役を宿らす表現力がダンテの表と内に秘める感情を表現できる数少ない役者さんだと思います。いろんなジャンルのキャラクターを演じられているので、現実味の薄いマフィアの世界を違和感なく作り上げてもらえそうだと思いました。ジーノは冷静沈着な美青年。実は貧民層出身という秘密を抱え、幼馴染でライバルのダンテと恋仲になるという複雑な背景と魅力を持つキャラクター。岩瀬さんは内に秘めた色気を感じさせる雰囲気がある方で、役へのアプローチが確立しているわけではなく、勉強中と語られていて、その荒削りさがジーノの秘密を抱えて、時折見せる不安定さの空気感を作れるのではないかと思ってます。この作品は舞台設定から考えてもドラマより映画として見てみたいなと思ってます。予算たっぷり持ってる配給会社様、こちらのお二人で実写化いかがでしょうか？私も見てみたいと思った方はいいねボタンで教えてください。最後の作品は一番現実味があるのではと思ってます。カメレオンは手のひらに恋をする期間3巻。リンテク先生の作品でスクエアエニックスより刊行されています。リン先生の作品も今作が初めましてでした。内容は自信を失った俳優志望の大学生藤永とろう者の大学生ケイトが出会い、手話を通じて心を通わせていく物語です。妄想配役はケイト役に桜井海斗さん、藤永役に宮瀬隆美さん。ケイトは難聴を抱えながらも明るく純粋に藤永へ向き合い、藤永の弱さも強さも受け止め、そっと寄り添うピュアなキャラクター。桜井さんは漫画原作の出演経験が数本あり、原作の世界観を大切にしながら自分ならではの説得力とリアリティを加え表現される俳優さんなので、難聴で手話で会話をするケイトを現実味のあるキャラクターにしてくれそうだなって思いました。藤永は俳優を目指す穏やかな青年で、繊細な孤独を抱えつつもケイトと出会うことで少しずつ心を開いていくキャラクター。宮瀬さんはご覧の通り国宝級イケメンで若手ナンバーワンの注目度のある俳優さんです。藤永は俳優を目指しているキャラなので、宮瀬さんはハマり役になると思います。人を引きつける演技力がある方なので、劇中劇も登場するこの作品では、その演技力が遺憾なく発揮されること間違いなしだと思ってます。ここまでご覧いただきありがとうございました。今回は完全に私の妄想全開でお届けしましたが、この配役あり、私はこの俳優さんがいいなど、皆さんの理想キャストもぜひコメントで教えてください。BL 原作がもっと当たり前に実写化される未来を願って、そしてそのきっかけを少しでもこのチャンネルで作れたら嬉しいです。次回も愛を込めて BL を語っていきます。また次の動画でお会いしましょう。以上、BL 向上委員会でした。